高級スキン、you know。 こんにちは。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。レイジです。小畑拓です。よろしくお願いします。でっか、すごいっすね。これ1個作るのにどのくらいかかるんですか？4ヶ月ぐらいかかっちゃってて、ほんと1ヶ月で終わらせなきゃいけなかったんですけど、ちょっと時間かかっちゃったんですよね。1ヶ月で作れるもんなんすか？やっぱだから作れないんですね。そうっすね。こうやっていっぱいスケッチを描いて考えてくる、ね、スケッチがもうめっちゃかっこいいじゃないですか。いい、これがすごい大事なんですよ、ここで大体だから決まるっていうか。なんでこう、はい、彫刻でビーボーイを作るっていうか、ヒップホップ表現するみたいな。ずっと、まあ、ブレイクダンスをやっていて、はい、それでクレイアニメのブレイクダンスの作品とかを作ったりしたんですけど、まあ、クレイアニメとかきっかけで立体に興味がすごい出てきて、その角度一つで本当ビーボーイってあの分かるんですよね。その本門家に専門家っていうか、だからその内股が基本とされてて、そのかっこいいスタイルを覚えて、内股がかっこいいなんてあんまり思ったことなかったんですけど、でも確かにジョーダンも内股だなみたいな。ジョーダンこうなるみたいな、ああ確かにこうなるじゃないですか。確かに、この感じ超かっこいいと思ってたっていうか。確かにかっこいいな内股。かっこいいんですよ内股なんですよ。確かにこういう感じだ、はい、こうなった時にこうなってるか、まあ、全然違うんですよ、はいはい、もうこれより多分こっちの方がいい。隙を与えねえぜみたいな、つけいる隙はねえぜみたいな。これはまた別で、はあ、その物体シリーズみたいな。物体シリーズ、はい、ちょっと結構それがやばくて、これが物体シリーズやばいっす、はい、これがこれもでも B ボーイなんですよ。これあ、これ B ボーイなんですか？ B ボーイなんです。 B ボーイから来てる。やば。これは靴ひもなんですよ。靴ひもとかあのチャック、はい、チャックのラインから来てて、こういうとこだけをこう抽出して、はい、まあ、物体として考えてて、はいはいはい、だからそういう意味だから B ボーイなんですけど、すごい。これはただ投げただけなんですよ。本当に投げて、投げると人間の力でこう上に行って、はい、落ちるときは重力で落ちてくるじゃないですか、はい、その折り返し地点の瞬間だ、うん、っていうのは一番無重力に近い状態っていうか、うん、その写真の中だけでは一応、うん、その瞬間を捉えてるわけだから成立するんじゃないかと思って、うん、それでまあそういう写真の作品ができたんですけど、空間のためのがこれも作品っていうか、こういうふうにちょっと発展してるんですよ、 B ボーイから。すごい。B ボーイただ作りたかったっていうところから始まってるんですけど。